んにちは。怖いものというのは何だろう。どんなものだろう。お化けと似ているかな。手と足がありますか。どんな顔ですか。知りたいですね。私にとって怖いというのは何かをするとき勇気がなくなることです。皆さんは経験がありますか。去年私は初めてスピーチ大会の朗読部門に出ました。一番簡単なレベルでしたが、私は申し込む勇気がありませんでした。その理由は怖かったからです。日本語の発音がきれいじゃないのが怖い。たくさんの人の前に立つのが怖い。選ばれないのが怖い。不出な考えで私は先生に辞めたいと言いました。でも先生に探してみてくださいと言われました。私ははいと言いましたが、本当は心配でした。辞めたかったですが、辞めることができませんでした。私は怖い気持ちに負けそうでした。その時自分に聞きました。なぜ怖いの？友達はできるのに、どうして自分はできないの？毎日先生と練習したり、友達と練習したり、鏡の前で練習したりしました。練習の時、友達は私を笑いました。ある時、私は諦めそうになりました。でも、諦めないと思いました。スピーチ大会の日、私の順番は一番目でした。すごく怖くて、ドキドキしました。私は体が震えて、あまりよくできませんでした。でも、私は私の中にある怖いに勝つことができました。そして、優勝ができなくても、たくさんのものをもらいました。私がもらった商品は何でしょうか。私がもらったものは、誇りという商品、勇気を持つという商品、諦めないという商品です。そして私ができるということが分かりました。これらの商品を私にあげました。これは良い経験で一番大切な勉強で、将来私はどんな時も絶対に怖いに